見てますね。まだお眠ですか？ご飯にしたの？花。早い。ご飯ですよ。あげるよ、ご飯。可愛くですね。あとでお弁当なら、ミルク温めますけど。見たくもなら。まだお眠ですね。起きるかな？起きないし。そうですね。ミルク温め直しましょう。お腹空いてるのは嫌ってくれるね。まだ言いますね。起きれんとね。はい。まだ起きれないですか？うん。起きた。もうしょうがないね。お腹が長くいかないかな。お腹空いたくらいまた来ようか。はい。おはよう。ご飯飲む？はいはい、おはようちゃん。今日はどうしようかね。おはよう。